大人の世界にようこそ。はい、今回はね、ジェーン・ロメロで、ジェーンの驚異的逃亡、ジェーン・ロメロで殺人鬼を一回ひるませて儀式から脱出する、このチャレンジを一回の儀式で完了する、このアーカイブの方やってまいりたいと思います。まあ、で、あと、ちなみにね、前回もそうだったんですけども、デイリーの方でも、ジェーン・ロメロで3人生存者を救出するというやつがあるんで、そちらも同時進行でやってまいりたいと思います。ちなみに、ひるませるっていうのは、パレットのことなのかなと思って、ただこれを見ると、決死の一撃でも5秒間ひるませることができるっていう書いてあるんで、決死の一撃でもまあ最悪ぶち当てたらもうそれでいいのかなっていう感じで、決死の一撃オアパレットでっていう、パレットスタンっていう感じで、できればなと思って、狙ってみたいと思います。はい。コールタワー、マクミランエステート。はい。あ、結構近いね、みんな。人も、よし、あるね。まず、こっから行こうか。待って、来るな。あ、そこ。あ、ある。こっから、壊そう。なんだろう、あの感じ。トラッパーかな、印象的には。まだ、でも、トラップ見つけてないんで何とも言えないですけど。あ、来るな。あの辺にうろうろしてるね。ああ。まず隠れっか。なんだろう。こっち来る？来ない。なんだろうね。トラッパーかな？なんだろう。あ、助けられた。誰か助けたのはいいんだが。そっか、レベル1だから、あ、そっちいるね。直してる人いるけど、まあ、ちょっと1台も直ってないのでちょっとやばいからな。まずはそこだね。よし、グレート、よし。あ、ヒルビリーか。ビリーっぽいな。あ、ああ、やば、やば、やば、うろうろしてる。よし、よし、よし、ひるませたんじゃねえの？ひるませたんじゃねえの？ひるませたっぽいぞ。やば。ああ、ダメだ。もう体がもう体でブロックされちゃって、やばやばやば、地下はやめてよ。あ、カニバルか。なかなかカニバルを使うという時点でもうね、ちょっと好感が持てるんですけども、私カニバル持ってないんで。でも一応パレットスタンしたんで、ひるませたと思うんだ。ん？ん？どこだ？なんか見られてる感じが。あ、そっちだ。
さてどこで直すかって話だな今度。やばいやばいやばい、第二段階行っちゃう、第二段階行っちゃう。誰も来てくんないの。それでちょっと一回ちょっと、来てくんないかな。もう、あ、来てくれた。ありがとう。ありがとう。ありがとう。もうここで直す。速攻で直す。よし。よし。また。やばいな。大丈夫か。来る。いない。もうここにはいないんだよ。君。もういないよ。よしよし。え？大丈夫大丈夫。よしよし。よし。一応ここ手つけといて、本命はそっち。あ、こっちも治ってねえのか、それで。ああ、こっちもか。よし。全然治ってないんだけどね、ここも。隠れんの？堂々と直すよ。で、撤退。探してる探してる。結構しつこい人だね、あれね。あの人直そう。せめて。あ、ここにもあった。これまず。やばやば。気づくな気づくな。気づくんじゃねえ。よし、いたいたいた。あっち行ったね。こっち来るかな今度。となると。あ、待てよ。こっちいんの？来た、来た、来た、来た。来た。今だ。今、巻いてくれた手に、直そう。やば、やば。ちょっとやばいな。さすがにやばいな。こっち来るか。ここ。助けよう。助けるために今回やってるんだ。よしよし。どうでもいいけど全然治ってねえな。他の二人は一体何をやってるんだ一体。あ、待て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 、直す直す直すよ。ごめんごめん、放置しちゃったね。直すよ。いいよ。よし、行こう行こう。まず直そう、まず直そう。ここ、ここ直そう。よしよし。あれ、もう一人は、あれ、どっか行っちゃった。来るかな。まだ大丈夫、まだ来ない。
来るね。やばいかな、やばいかな、かけかな、これは。よし、オッケーオッケーオッケー、いった、よし、もう大胆に行こう、大胆に行かなきゃな、もうこう脱出できないと見た。よし、よし、助けた、いいタイミングで助けてくれた。やば、よし、よし、よし、いいよ、さあこっち来たか、あっち行ったね、うん、あっち行ったね、よし、まいた、こっち来るか、結構念入り、この人、よし、OK、 直させてくれないね、全然。なかなか点が多いぞこれ。いや大丈夫だよ、なんで逃げた、なんで逃げた、今2人で直した方が早いのに、2人でやろうよ、まだ3だからね。あー、ごめんごめんごめん、地下、地下、あー1人行っちゃった。ぜひここはでも直したい、ものにしたい、最悪俺がおとりになってても、ここはちょっと直したい。よし、オッケー。え、この人何してたの、いて。え、なんか無駄な動きをしてる人が、ただひたすら隠れてる人がいるのか。いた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 。いや、ただ隠れてても、うろうろしてる、うろうろしてる。おおおお、ちょっと待って。とばっちり、とばっちり。さて。じゃあ、あの人を助けるとするか。どこ行く？あれ？どこ持ってった？あっちか。どっから来る？よし、よし、もうこう直しちゃおう。あ、待て待て、直すよ直すよ。じゃあ治療優先型なんだな、この人は。うん、よし、一応でもこれ二人救出だよ、うん、あと脱出さえできれば文句ないんだが、そうはいかないね。あぶれ、あーやばい、出ちゃった出ちゃった、そう、あーやばい、やば、やばじっとしてればよかったね、しゃがんで上段攻撃しか当たんない感じだったからね。くわー、しまった、やっちゃったなー、これは。 このカニバルさん、なかなかこう小回りが効いてっていうか、なんかね、まめに回って巡回するタイプの人ですね。
あ、なんか来てくれてる感じ、来てくれてる感じ。まだ決死の一撃もあるからな、なんとかこの辺も生かしたいんだけど、まだ全然活躍の場がないですね。あれ、どっちが追われてんだ。あ、そっちか。だとこっち来てほしいな、こっち来てほしいな。こっち来ないともう担いだ。来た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 。はい、ありがとう。直す？来るかな？来るかな？二人になっちゃったね。来た、来た。二人か。やば。よし。来てるな。よし。あ、ダメだ、ダメだ。スマチャク持ってないんだ。厳しいぞ、これは。ここはちょっと隠れとこう。どっか隠れてから回復しよう。あの人にかけてみよう。この辺でちょっと離れて、隠れたとこで回復だ。ここで、ここで回復だ。あ、やられちゃった。となるともうハチ探しだ。ハチ、ハチだ、ハチ。ねえか。担がれたね。うん、ダメだったか。あ、ラスト、はい。ちょっとここにちょっと一旦隠す、隠れておいて。多分ハチ探しないでしょう。よくよく見つけたね。ああ、決死の一撃の出番もなくということで、ひるませて脱出しないといけないんですからね。脱出できなかったんで、ひるませることはできたんですけど失敗ですね。まあ2人救助っていう感じで、ちょっといまいちでしたね。やっぱカニバル、ちょっと怖いですよね、カニバルね。デイリーの方もあと1人残ってるという感じで、はい。いやー、儀式を脱出するなんでね、残念でした。はい、じゃあというわけで本日はこの辺で終了です。はい、次回もお願いします。さよなら。